こんにちは。始まりました、ママラフです。この番組はママが、笑える、そしてママが楽しめる、そしてママの気持ちが楽になる、そんなね、情報を私藤野テイストでお届けする30分番組です。で、今までね、もう2回放送してきたんですけれども、ご覧いただけましたでしょうか。1回目と2回目は、作り笑顔ということで、ママに声を出して笑っていただきたいということで、作り笑顔の、作り方の方やってまいりました。で、今日はね、また別のゲストを後ほど、お呼びして、またママがニキッとで楽しんでいただける番組をお届けしたいと思います。ではね、また1回目も2回目もやったんですけど、なぜママラフかっていうお話をちょっとさせていただきます。ママはね、普通のママ、お母さんのママですね。で、ラフにはこの2つの意味をかけています。1つは声を出して笑うのラフ、LAUGH ですね。そして2つ目がこちら、ラフに着こなすとかね、なんだろうな、ラフがとかっていう、こう自由、ざっくりとしたとか大まかなっていう意味のあるラフ、この2つをかけてママラフというふうに名前を付けましたね。楽しく、そのなんだろう、子育てね、いろいろと大変なこともいっぱいありますけれども、ママがこう自分の気持ちを楽に、そしてとこうざっくりと、こうなんかこう一生懸命集中っていうんではなくって、ざっくりと楽しめるような、その子育てをしていっていただきたい。そして、まあ、一緒にね、お子さんと一緒になって笑ってもらえる。きっとね、ママが笑っていたらお子さんって笑うと思うんですよね。ママが子供のために一生懸命なのに、でもせっかく一生懸命なのがこうしかめっ面になってしまうと、きっとね、お子さんもしかめっ面になっちゃうと思うんですね。なので、ママが一生懸命声出して笑って、ママが好きなことを一生懸命やっている、そんな姿をぜひ、お子さんに見せていただいて、子供もね、笑っていただければと、そういう番組をどんどんこれから作っていきたいと思っています。でね、もう皆さんにもご覧いただけたかと思うんですけれども、 Facebook ページも、作ってありますので、ぜひそちらも、もしよかったらね、ママラフで検索をしていただけますと、もしかしたらなんですが、ママラブっていうのじゃありませんかって出る可能性があるんですが、そこを頑張って、もう一度、いえ、ママラフですという形で、ママラフで検索していただければ Facebook ページにアクセスできますので、ぜひそちらにもね、今日の、番組の詳しい情報なんかも載せていますので、ぜひそちらも覗いてみてください。そこからね、ゲストさんのホームページとか、あとブログなんかにも飛べますので、ぜひまたそういう方々ともね、つながっていただければと思います。では後ほどゲストさんをお呼びしたいと思います。今日のゲストです。感じる色カラーコンサルタントの上森恵子さんです。どんどんパフパフパフ、こんにちは、よろしくお願いします。やばい、3週目にして乗っ取られる感じなんですけれども、今日はね、恵ちゃんには、いつもはね、はい、恵ちゃんと呼んでいるので、はい、今日もまあそのままの雰囲気でお届けするのが一番いいかなと思うので、恵ちゃんって呼ばせてもらうんですけれども、はい、恵ちゃんにまずはね、色の、まあ、本当に今日この、 ママラフのロゴっていうのも、ケイちゃんに決めていただいたんですけれども、まあ、そのケイちゃんの得意な色について、カラーについて、カラーについて、たっぷりとなんと2週連続で、はい、お伝えしたいと思います。はい、はい、じゃあね、まずケイちゃん、はい、なんだろう、ケイちゃんにとってこの、うん、まあ、色、この色にまず特化したところってのは なぜなんですか。まず子供の頃から色が好きやったっていうより、うん、色で人を見てたんですよ。友達がいてなかったので、おかしいね。小学校の時ね、誰も友達がいなかったでしょ。で、ね、信じられないでしょ。で、喋れないんですよ。あなた今機嫌いいですかとか。なので、あんまり聞かれない。人をじっと見て、うん、今この人何色の人なんかな、感覚なんかな、気持ちなんかなっていうのを察知することで身を守ってたっていう。それは特技ですよね。多分ね。でもそれみんなやってると思ってたら、やってなくて、うんうん、でそんな話をしだしたら、うん、おもろいやんって言われるようになった。おもろいやん、確かにね、はい、その自分はなんとなく違う、それで人と違って人を色で見てるっていうのが分かったのは何かきっかけが
いやずっとそれがやってたから普通やと思ってたんですよ、うん、で、うん、でそれで自分の心が、うん、あ今めっちゃ茶色いわあかんわとか、うん、あドス黒いわとかで思うことで、うん、あ私何でもドス黒いんかなっていうのを自分で喋ってたんですよ友達いてないから、うんうん、自分自動すんのに、うん、でそれでずっと心を立て直してやってきてたらこれってめっちゃいい方法なんちゃうのって思ったんですよ。それいくつぐらい、うん、大人です。あ大人になってからそれまでずっと普通にやってたから。えてこえあーそっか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 、うん、でカラーセラピーってあんねやん、へえ面白いなって勉強しだしたら、うん、カラーセラピーやってることって私が今までずっとやってきたことなんやと思ったんです。あ世間巷で言うカラーセラピーっていうのは自分がなんと何も別に習ってもいないのにやってきたことなんだ。やってきたことがあ系統立ててできてることなんやん、うんうん、でじゃあその自分がやってきた人体実験ね日々やってきたことを自分に対してねそうを子供にもやってみようとか。ああということはもうお子さんがいる、うん、いてからそれに気がついた。そうです子供を産んでから色を勉強しだして心理学を勉強しだしてやってきました、うん、でもつい最近いや言うてもあ言うても言うても9年ぐらい前です。あそうかそうかそうです、うん、意外に言ってますから、はい、じゃあそんななんかこう色で例えばみたいなのがあれば例えば、うん、例えばどんな例えばその、うんなんか感じ自分がそのじゃあどういう人に対してどういう色を感じるとかっていうのは。あゆかさんはねブルーですよ。ほうなそれはいかになんか落ち着いてません。喋ってたらカーってテンションが上がるっていうよりスーッと落ち着いてくるんです。あー私大丈夫やなって。おー、うん、安心感。そう安心感でブルーって男の人の色っぽいじゃないですか、うんうん、でも実は女性の色なんですよ。女性の包容力、うん、なのでゆかさんと喋ってたらガンガンいけいけっていうよりあ私大丈夫やなあこれ大丈夫やなってうーんトーンを落としてもらえるというか、うん、いい意味で安定させてくれる人です。あじゃあ逆に赤のイメージの人っていうのはじゃあガンガン一緒に行きましょうみたいな。そういけいけついてこいみたいな。ケイちゃんは足赤でしょやっぱりでもマゼンダがねそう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 テーマカラーでね、うんで赤よりオレンジかな。オレンジはみんなでワイワイ楽しくやろうぜっていう人なんですよ。まあねあのケイちゃんをご存知の方のとかフェイスブックでつながってる方はねもうしょっちゅう楽しそうなね画像ばっかりが上がってね来てると思うんですけど、はい、やっぱりじゃあそうケイちゃんは自分がそう、うん、オレンジなタイプ、うん、なのでオレンジ見ててオレンジ色自体が嫌いな人はうるさっていう人は私のこと嫌いと思う今はきっとねそのオレンジの仲間入りしたくてっていう人が結構ね多そうよね。嬉しいです嬉しいです、うんうんうん、そうオレンジは交流を広げていくとかっていう色なのでこう友達増やしていきたい時とかはあえてねオレンジっぽい色そうあのね実は私もあのケイちゃんにこうやって色のお話を聞き始めてからこういう色をね、まあ、ちょっと今日は淡い感じですけど実はこのねスマホケースにしてもこれわかりますかUSB にしても今までだった私は絶対モノクロとかもしくはあのグレーか茶色を選んでたんですけど、ね、もうなんかこうね色を取り入れたくなってきたというしかもこれマゼンダで被ってるというねやっぱりそういうのってやっぱ影響してくる。影響します。自分の心にぴったりの色をやっぱり選ぶしそんな自分で過ごしたいからその色を選ぶ。でケイちゃんはじゃあどういう風なそういう色を自分に取り入れるのはどういう風な感じで私仕事するときにいつもこれもうユニフォームみたいに着てますけど、ねねうん、マゼンタっていう色なんですがこれちょっと前回も話しましたけどこの色の意味がね小さな愛を見逃さない力日常にある、うん、あ愛だったり幸せだったりそうそう、まあ、当たり前やみたいなことにいちいち気づいていく力、うん、そして自分から愛を与えていくっていう力、うん、で循環させていくで、もう一個が、あれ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 、なんだったっけもう一個は、うん、愛を持って、うん、こう愛の人ですってじっとしてるんじゃないです、うん、愛を持って前に前進していく力です。ああ、やっぱり与えるそうそうそう、ガンガンいく色です、うん、ただ可愛いでしょ、みたいな感じじゃないですよね。まあ、だからこのマゼンダ、あのほら、もちろん薄めの、そうそうそうあの淡い感じのマゼンダとかは、よく女の人だったらね、ちょっとカーディガン引っ掛ける的なのでも着てたり、うん、あとなんだろうな、あのジャージの色、ジャージジャージトレーナーの色、うん、みたいなのがあるけどね。淡いピンクとはまた違いますよね、うん、そう、これはだって目立つもん ね。これ着るの結構気合い入りますよ、うんまあ、似合う人似合わない人いや、まあ本人はね似合ってると思って着てる似合ってるよ、似合ってる、まず、あ、似合ってる大丈夫、いや、OKOK、OK OK うん、まあ、あのね、あの Facebook ページじゃなくて Facebook もこの色で
ビール持ってます。ビール持ってます。ビール持ってます。フローズンビールですね。そうそうそう。色とビール、あのアルコールはケイちゃんなんです。で、ね、なのでそういう気持ちを持って仕事をしていく、うん、カラーを伝えていくぞっていうことを思い出すためにこれをあえて着てます、うん、なるほど。名刺の色もそうですし、そうですね、名刺も、うん、混ぜたんです、ね、こんな自分で前に立つ、うん、みんなにお話をするぞっていう気持ちでこの色を選んでます、うん、はい、うん、であのよくやってるのが、じゃあどうやって取り入れるのっていうことなんですけど、うんうん、自分がどんな人でありたいかっていうのを、うん、長期、中期、短期に設定します。長期、中期、短期、はい、じゃあそれ3つ、はい、まず長期って言っても私の長期1年なんですけど、ね、1年を何で決めるかって、うん、手帳、はい、私この今年の手帳はこれです、うん、これ分かりますか。そう、あのちょっとね、もしかしたら分かりにくいかも。マゼンタになって、うん、こっちにしたらターコイズになる、うん、オーロラの色、そうそう、ね、こうキラキラって埋めしてる感じ、うん、今年1年をどんな1年にしたいかっていうことをまず決めて手帳を選びます。でマゼンタはさっき言いましたよね。でターコイズは流れに乗る。ターコイズこれは、そうそう、これこれそれ、実は私も今日手帳持ってくの忘れちゃったんですけど、うん、私の手帳もこの色なんですよ。そう、持ってきてっていうね、忘れちゃいました。すみません。あのね、はい、普段だったら、まあ、私のあの手帳はね、まあ、ある一つの種類が決まってるんですね、必ず買うね、はい、そうです、誰とかさんが CM してるやつね、はい、なのであんまりこう選べないんですけど、でも今までだったらおそらくね、ターコイズと黒があったら黒を間違いなく選んでたんですけど、うん、やっぱりこの色を取り入れようってことで、このこれと同じ、ね、ターコイズを選んだ。そうです、そうです。で、ゆかさんがそのターコイズを選んだ理由、うん、言いましょうか。言ってください。まず流れに乗る、逆らわない、あといらんもん全部捨てたろっていう気持ちもあるかもしれません。ああ。捨てました、もうすでに、ね、捨てた。今年もね、あと、ま、もう3ヶ月ぐらい過ぎてますけど、もう1個は完全に捨てましたね。はい、はい、で、あともう一つが、ターコイズは講師とか、ま、人の前に立って、うん、大勢の人に何かを伝えるとか、うん、これマスコミ、うんうん、こういう、なのでこう予言しちゃいます、こうテレビで喋るようになった、すごい、うん、こういう風になんか呼び込んでくるんですよ、自分がどうありたいか。で、ターコイズは1対多数のコミュニケーションしていくっていうための色なんですね、それを応援してくれる色なので、アザスアザスアザス、本当にテレビ、うん、もう引き寄せて、でもマジで1対多じゃないですかね。そう、あとセミナーも1対、まあ多だしね、うん、なので講師の人とかにはすごいうってつけの色です。これですよ、これですよ、表現方法、これこれ、うん、思ってる思いを素直に伝えることのできる色です、うん、で、しかも何、青だからその何、大丈夫的な、そうそう、うん、安心感、自分もこう、うわ緊張して何喋っていいか分からへんとか、うん、そうなれへんわけですよ。安心で、言葉として表現できる、うん、あとアートの色でもあるからなんか絵とかケイちゃん、ケイちゃんね、すごいね、私の苦手な分野をよく知ってるのでね、まあ、ちょっと笑っちゃったんですけど、そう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 、はい、表現していく1年にしよう、はいはい、流れに乗っていこうという1年にしようとした途端にこれですよ。そうですよ、やってきましたね、はい、でしかも捨ててもいるしね。そうで、そんな風に手帳に思いを込めたら、うん、そんな予定をどんどん入れていく自分になるんですよ。見るしね、そのたんびにね、手帳何か予定が入ったと思ったら見るし、見てるし、なんか流れに乗れない、なんか頑固になってる自分の時に、うん、なんかね、いやこうそんな仕事しませんよって思っても、手帳見たら流れに乗るって決めたんや柔らかい自分でいるって決めたんやったやりますとかね、そんな方に自分をどうありたいかっていう自分を思い出すための、そうか、見るたんびにね、そう、ああ私ちょっと方向性違ってるわ違ってるわっていうのを手帳を見るたびに戻していく。じゃあそんな1年で過ごせるっていうことです、うん、はい、で、ケイちゃんのじゃあ中期、中期は1ヶ月はこれで映ります、ネイル、ネイル、うん、で、私もしてるんですか、ね、ギラギラのマゼンタとゴールドのネイルなんですけど、そう、すごいの今回またケイちゃんのネイルがね、もう、あの、後であの、フェイスブックページにアップしときますね、はい、で、このネイル1ヶ月持ちますよね、うん、なので、この1ヶ月どんな自分でありたいかを決めてまた色を選びます、うん、で、まあ、マゼンタと、マゼンタで、シガのゴールドです、うんうん、で、ゴールドはあの自分の価値を認めるとか、はい、なんですよ。で、その価値を認めるんですけど、どんなかって、どんどんこういっぱい付け加えて価値をこう付け加えるんじゃなくて、自分の本質にある価値を認めていこうみたいな。ゴールドって結構、まあ、難しいっていうか、私とかもゴールドとシルバーどっちかって言ったら、今までだったら買ってシルバーを選んでタイプやったんやけど、はい、やっぱそうやってまあ、シルバーにはシルバーのいい意味もあるんだろうけど、うん、まあ、ゴールドもそういう、ありますよ、ありますよ、成功、サクセス、お金ね、まあ、いただきましょう、はい、いただきましょうで、マゼンタっていう色は、うん、先に種をまいて、必ず回収しますっていう色なんで
ますよ。しますこれはしましょうじゃなくてもうしますしますって、もうそれ回収できるって分かってるから垂れ幕でみたいな、やらしいでしょまあまあね、それをね素直にこうあのカラーコンサルタントってとか、あとカラーセラピストっていうとなんかねそんな風なことはね言わずにいいことばっかり言いそうですけど、絶対ケイちゃんそんなことないですからねそれはそうです、ね、いい面もあれば、まあ、悪くはないよね。でも今のもね、いや素直でしょ。はい、素直、うん、はい、それを出していけるのも色ですよね。素直にさせちゃう、うん、やっぱケイちゃん、ケイちゃんはこれを1ヶ月見ながら、うん、あって思い出す。あかんかんかん、自分にから愛出せてない、うん、もらってばっかりやん、これあかんやんとか。あ、そうそう、ケイちゃんね、今年なんか循環するっていうのがね、そう、させるっていう、うんうん、いつもなんかこう、ありがたいことに可愛がってもらえるんですよ ね、そうね、もらってばっかりじゃなくて、ちゃんと出せてるかなっていうのを指を見るたびに反省し、うん、あ、ちょっとここ反省はするんだ、一応、まあ、一応ね、一応ね、ちょっとね、一応しますよそんな風にネイルもおすすめ。じゃあまあ私なんかこれをじゃあ毎日見てれば、そういう、うん、まあ、思いもちゃんと、そうですそうです、持っていけるはずなんだね。 それを意識して意識的に決めれるし、この波長ですから脳に刺激を与えられます。そうそう、あのね、ケイちゃんの講座に行くと、それなぜこの色がこう見えてるかっていうのとかもね、きちんと科学的、うん、科学的にもね、ちゃんと証明をしてくれますもんね、はいはい、そうです。じゃあ、うん、今日1日は服ですね、うん、簡単にそんな自分であるために服の色を選ぶ。だから洗濯物で畳んであるから一番上の服着とこうかってめっちゃもったいないですなるほど、私ちょっとずれてるね、うん、あの私は今日はまあ、ケイちゃん色っていうことでちょっと色のねついたのを意識的に着ては来たんですけど、うん、でもそれでも私少ないんですよ、結構色がやっぱ黒とか、まあ、グレーとか茶とか、うん、そういう中でも何かしら、その中でも選ぶ時の気持ちっていうのがちょっとあったりする。はい、ありますあります。今日はなんかピンクはしんどいなとか、着ようと思うけど着られへん時とかやっぱあるんで、そういう素直な心を感じながら行くと、あ、私今こんな感じなんやなとかいうのが、結構ほら、あの今の時期って、まあ、なんだっけ大学生とかは就活が始まったりとかして、でもほらあれは、まあ、色がもうほぼ決まってるじゃん、うん、でもあれでも、まあ、紺もあれば黒もあればグレーもあると思うんだけど、印象は違うでしょうね。あ、違うんだ、うん、かといってね、そこで赤いの着てるのが、まあ、まあ確実のは違うでしょう、うん、まあ、でも黒、紺、あ、シルバーでもそういうちょっとその人のなりの何かが出せます。紺はすごい誠実さを与えるし、でも人との距離感を与えちゃうんですよ、紺って。はい、なのでこうお近づきになりたい時には紺はやめた方がいいな。でも黒だったの？黒はもう俺カリスマやろってことであんまりこう自分の中を見せたくない時とか、まあ、特別扱いしてほしいとか。黒着てる人ってなんかそういう感じしません？自分を持ってるとか、自分の中のものは外に出さないよって決めてますよ。そう言われたらそう。まあ、で、じゃあグレーは？グレーはあの使いようによったら背景になっちゃうんですよ。今日は私あんまり目立ちたくないねんなとか。あ、壁の花的な。そうそう。でも洗練された印象を与えれるんですね。あ、PTA。あって、ママにおすすめの方法。はいはい、いいです。あの、こう新学期始まりますよね。PTA の役員決めますよね。私ちょっと立ってるだけで。いや、会長やりますとか言ったら、ないんですよ。朝あるんでね。ね、朝あるんでね。なので、グレー絶対着ていくんですよ。へぇ、どうすると？壁になろうと思って。目立たない。そうか。うん。スルーされる。え、スルーされてきた？私、幼稚園とかはグレーめっちゃ着てるんですよ。うん、目立たへん。うん、目立ってるんちゃう？なんで、そういう、ちょっと今日私、そっとしといていただきます、そういう時は、グレー着たりするみたいな。へぇ、なるほど。はい、やってますよ。実際やってると。やってる。今度ね、下の娘さんが小学校入ったので、おそらくそれでまた PTA のクラス聞いたクラス役員がね。そうそうそう。その時とかもいいですよ。でもそういうママたちにはそうやって、うん、なりたくない人はグレーをぜひ、ね、今いろんなところでいろんなね色の物が売ってるのでね。そうですね。で、ケイちゃんはこれがまあテーマから。テーマから仕事のみたいな。これ1枚。これ1枚やから、これしか服ない人に大事じゃん。買い揃えていきますね。これどんどんだから、あのマゼンダのね、何かこんないいのあったよってのは、ぜひあのケイちゃんの方にね、はい、なんだそれで、今日からまた後でね、あの、はい、カラーコーナーもケイちゃんが、カラーメッセージを出してくれるっていう、はい、カラーコーナーもね、はい、まあ、始まるので、ぜひそれも楽しみにね、はい、していただければと思います。で、ケイちゃんなんか告知も
あ、告知は、はい、5月20日に、うん、水曜日に大阪のドーンセンターで、うん、心の平和地をあげたい女性のための感じるコミュニケーションっていうセミナーをします、はい、もしかしたらここに今頃出てるかもしれないよで、これは自分で色をね、うん、色で自分の心を感じて、うん、傾いててしんどいなって、うん、時ってありません？何このモヤモヤ、あ、モヤモヤは確かにあるね、うん、で、このモヤモヤを色を使って、あ、だからか、あ、あいつかこのモヤモヤあいつのせいか、あいつのせい、うん、そこまで分かっちゃう、あいつのこんなことやりよった、うん、ここに今頃もしかしたら顔写真出てるグーってギューってねで、あいつかと、うん、あいつのこういう行動かと、うん、っていうのが色で落とすと見えてくるんですよ、うん、え、それは確かにその時に私今この色がすげえ気になってるっていうその色から、うん、そうとか、この色どうも好かんなっていうのには、うん、掘ってったら、色で掘ってったら、うん、あーん、あれねって出てくるんですよで、それが分かったら、あー私だからしんどいんやって、うん、じゃあ、そのまましんどいままでいいんやったらしんどくていいんですよでも嫌でしょ、うん、じゃあどうやったら上がっていけるかっていうのを色で設定するんですよ、うん、さっきやったみたいな、うん、自分がどうなりたいかっていうのの色、うん、そう、どうありたいかっていう色まで自分で見つけて設定していく、うん、で、すぐ忘れるでしょ、どうありたいか、うん、色見るたびに思い出す、スイッチ入れられる、うん、そんな自分であれるんです。そういう、まあ、講座、そう、どういう風にそういう、どうすればそういう風な気持ちが分かって、はい、で、どういう風に色を使うかっていう講座が、どうね、どうやります。1時間半でそれ自分で見つけていきます。はい、5月20日水曜日です。なんと託児もついているという、そう、今回。この託児してくれる人がまたすごいんで、シークレットですけどね、シェア、シークレット、すごい、なんかすごい人が来そうだね、すごい人が来るんで、はい、じゃあもう託児に預けるのもすごいラッキーと、ラッキーですよ、託児は何人かまでとか、は、8人8人まで、ちょっとね、だいぶ埋まってるんです、託児、そうなんですよ、はい、お早めにぜひね、なんかでもそれも私はその講座も2回実は行かせていただいて、とでもないですね、その時でやっぱり選ぶ色が違ったりとか、あとは、まあ、その時に設定した色でその自分の気持ちをね、そう、こう、はい、あ、今私こうなんだっていう風に、あいつかが変わろう、そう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 あいつが変わって、おそらくね、あいつはね、ケイちゃんほどじゃないと思うなんでんですけど、まあ、なんとなく、あ、そうか、この色ってことはもしかしたらここかもしれないっていうそのね、うん、こう予想がついて、そうです、そうです、そうです、うんうんうん、で、自分が分かってったら、分かったら変えれるでしょ、うん、分かれへんからイライラするわけですよ、うん、なるほど、だから自分でその色で自分の気持ちも分かるし、うん、それからどうすればいいかも分かるっていう講座をね、はい、5月20日にありますので、またけいちゃんのホームページなんかを見ていただければと思います。はい、では、また来週も、はい、ぜひ、っていうかこの後のコーナーもけいちゃんですのでまたこのままいていただきたいと思いますけれども、はい、またじゃあ来週もまたカラーのお話をよろしくお願いします。カラーメッセージのコーナーです。はい、始まりましたね、はい、とうとうコーナーが、とうとうコーナーが、はい、この3つの3原色を選んでもらうことで、はい、私からメッセージをお伝えしていきます、はい、毎回テーマを変えて色を選んでもらいますね。この3つの色だけでいろんなことが分かります。で、今日1回目の今日は、はい、好きな色をただ単純に選んでください。そうすると、はい、行動、うん、どんな行動をするときにどんなことを大切にしているかっていうことが分かります。なのでおすすめの行動法、うん、はい、お伝えしていきます。はい、まずじゃあ私、です、私は青です。青が好き、うん、皆さんも決めてくださいね。決まりました。はい、では解説していきます。はい、そんなんしてるけど赤かな、赤ね、私もちょっと、はい、赤色の人は、うん、とにかく考えるよりも行動ありきです。あね、さっきも言ってましたね、うん、赤はそういう色って、そうそう、うだうだ考えてたら、うん、もういいってなるでしょ、うんうん、いいってなるからもうやってください。で、失敗いっぱいします、この人、うんうん、でも失敗するけど、失敗することでどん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 学んでいけるので、うんうん、うだうだ考えずに行動あるのみ、うん、まあ、まず行動しましょう。はい、はい、じゃあ次はブルーしましょうか、はい、で、青色は、ゆうかさんも言ってね、あ、そうです、はい、
心を大切にします、うんうんね、自分、そう、今何を感じてるか納得できてからじゃないと動きません。だから人から見たらマイペースやなってなるかもしれない。まあ B 型だし思いますね、はい、なのでまず冷静にこれでいけるかなどうかなって自分の心を納得させてから行動するとうまくスムーズに進んでいきます。はい、はい、で、で次で黄色、黄色、はい、黄色は自分のやり方に超こだわりがあります、うんうん、人と同じことが嫌なんですよ。なので自分のやり方にこだわります、うん、でそのオンリーワン、うん、あオンリーワンオンリーワンを目指す、はい、オンリーワンであることで輝いていけるので、うん、みんなと合わそうなんてことは無理ですから、はい、そうなんだ。でもなんかそんなイメージあんまりないけどね。黄色ってね、うん、なんか計画的とか。そう、なんで知ってるんですか。なんかそんな感じがね。黄色は計画を立てて行動していくことがすごい得意なんですよ、うんうん、なので行き当たりばったり、あ、そっか、はじゃないと、うん、先のことまで段取り立てて、やっていけるのがイエローです。皆さんね、好きな色ね、どうでしたでしょうかね。ね、本当はね、これにまた緑があったりとかもするんですけど、まあこのコーナーでは一応一番分かりやすくね、3つの色でこれからも毎回やっていきますので、ぜひお楽しみにしておいてください。はい、はい、で、まあね、今日また3回目終わりますけれども、Facebook ページにも、今日とこの情報をしっかり載せておりますので、ぜひ、ご覧いただけますあければと思います。で、けいちゃんのね、ブログのリンクとかもちゃんと貼ってありますので、ご覧いただけます。あと今日は、うん、あのけいちゃんのねネイルもねしっかりちょっと写真載せとこうかなと思いますので、はい、もしね真似できるんなら しますこれ、ね、してもらって、だいぶえげつない、だいぶえげつないですけどもしね真似したいっていう方いらっしゃったら、はい、ね、ぜひそれをあの写真にじゃなくて、はい、あのね、あの印刷してこれでって言って、はい、お願いしますって持ってったらきっと、はい、できると思います。え、この色ですかって言われるかもしれない。別ないですね、ね、かもしれないですけど、はい、まあでもそれも結構一つの手としてはね、うん、いいですよね。テンション上がりますよ、このえげつなさもね、うん、まずはそうやってね、自分の好きな人のこう真似をする的なのでもね、好き好きっていうのなんかぜひいいんじゃないかなと思います、はいはい、で今日ね、二人ともまた実はメイクをしていただいているのが、え、前回もメイクをしていただきました、福村タミコさん、エルイリゼの福村タミコさんに、はい、今日ね、二人ともまたメイクをしていただきましたなんかね、あの Facebook ページのアクセスが上がったらしいですよ。この、 あのママラフのところに Facebook ページのね、あれを入れてたら、ぜひぜひあの他の方ももしよかったらメイク私できるわよっていう方いらっしゃいましたら、ぜひあの Facebook ページの方にね、あのメッセージをいただければ、はい、めっちゃ喜びます、 喜びますこれからもどんどん出していけますはい、じゃあ皆さんありがとうございました。